あなたの家の中には命の危険がないと言い切れますか。1992年9月2日、アメリカ・オハイオ州クリーブランド、早朝4時20分、とある一軒家に救急隊が駆けつけました。これは一体何があったんですか。電話口で恋人が怪我をしたと聞かされていた救急隊員は、その場の想定外の光景に戦慄していました。その家のリビングでソファーに横たわっていたのは、シーツに包まれた血まみれの女性の遺体。女性の恋人であるジェフリー・マンは憔悴した様子でこう説明します。寝室で眠っていたら、外から彼女の悲鳴が聞こえたんです。それで慌てて表へ飛び出したら、このありさまで。異様だったのは、女性につけられたおびただしい量の傷。腕を中心に残されていたその傷は、まるで何かに噛みちぎられたような歪な形をしていました。そう、実は通報してきたジェフリーは、飼い犬に女性を噛み殺させていたんです。飼い犬に恋人を噛み殺させた男。普段はおとなしいその犬が突如暴走したきっかけとは。無数に残されたその傷跡には、わずかにはめらいの痕跡があったんです。おそすけんちゃんです。いや、みやみこんです。最近私、すっごくハマってるコント集団がいて。東京03とか。違います。東京03さんは3人組じゃない。4人組でもなく、5人組でもなく、6人組でもない。じゃあ2人組だ。いやいやいや、集団って言ってんだから。8人組。そう。あれか、エイトボンバーズか。知らない誰知らない。俺も今作った。何よ、ちょうどダサい感じの。なんかちょっと似てるんだけど、ダウ9万って知ってる？ダウ9万？わかんない。知らないか。そう、ダウ9万っていうね、コントグループがいて、日芸出身の人たち。結構有名なの？そう、有名だし、なんか、一時期 M1 にもね、M1 はなんか5人までって決まってるらしくって、人数削って5人で出てる。キングオブコントじゃないんだ。出るの。でもキングオブコントも出てるんじゃない？ちょっとそこまでは詳しく知らないんだけど、YouTube で見ただけだ。ダウ9万さん、そのね、まだ、今27歳とかだったかな？結構若い方が、脚本っていうかね、一人で台本を書いて、みんなで演じてってやってるんだけど、すごい劇作家の方のすごい賞を、去年か一昨年ぐらいに受賞したような、なんかすごい実力派みたいな。何がどうおもろいの？大学生の身内の会話を面白く描いてるんだけど、なるほどね。そう、だからでかい大爆笑がドーンってくる時もあるんだけど、基本はなんかクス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 っていう身内の会話を覗き見してるような面白さがあって、テンポも良くってね、ぜひ見てみて。YouTube で見れる？見れる。いっぱい見れる。見とけ。なんか学生時代が懐かしくなる。ダウ9万。ダウ9万。ダウ9万。今回はアメリカ・オハイオ州で起きた特殊な殺人事件をご紹介します。犯人は自分の飼い犬を使って女性を噛み殺させてしまったんです。飼い犬に殺させるってそんなさ、猛獣みたいな使い方聞いたことないわよ。実はあり得るんですよ。そしてね、女性は即死じゃなかったからこそ余計に苦しむ羽目になってしまったんです。自宅のリビングで血まみれの状態となってしまったその女性。通報してきた男はそれを事故だったと話すんですが、その話にはどこか違和感があったんです。真夜中の襲撃。1992年9月2日、アメリカ・オハイオ州クリーブランド、早朝4時20分、とある一軒家に駆けつけた救急隊は、通報してきた住人の男に事情を聞いていました。これは一体どういうことですか？救急隊員がその家のリビングで見たのは、ソファーの上でシーツに包まれた血まみれの女性の姿。彼女は両腕に100箇所以上の傷を負っていたんです。擦り傷、打撲を合わせれば全身の傷は200、300にも及んでいました。出血多量で亡くなっていたその女性はすでに死後数時間が経っている様子で死後硬直が始まっている状態。病院に行こうと言ったんですが、彼女が嫌がったので家で様子を見ていたんです。そしたらこんなことに。ひどく落胆した様子でそう話す男の名はジェフリー・マン。彼の顔や衣服もまた女性と同じように血に染まっていました。一体ジェフリーと女性の身に何が起きたのか、彼は数時間前のことをゆっくりと語り始めるんです。その日の夜、ジェフリーは同棲している恋人アンジェラ・ドリー・カプランと2人でナイトクラブへ出かけていました。時刻が深夜に差し掛かろうという頃、帰宅した2人。疲れていたジェフリーは恋人アンジェラより一足先にベッドに入ったといいます。そしてそれはジェフリーがすっかり眠ってしまった後のこと。何事だ。家の外から聞こえてきたのは紛れもなく恋人アンジェラの悲鳴でした。急いでベッドから飛び起き家の外へ出たジェフリー。するとそこでは恋人のアンジェラが血を流しボロボロに服を引き裂かれた状態で倒れていたんです。犬に襲われたの。アンジェラは少し夜風に当たろうと外へ出たところ、野犬の群れに襲われたと説明。ジェフリーは慌てて彼女を家の中に運ぶとリビングのソファーに寝かせました。ジェフリーはそこからすぐに救急車を呼ぼうとしましたが、アンジェラは病院には行きたくないと拒否。そのためひとまずは自宅で介抱することに。そしてジェフリーが疲労から眠ってしまったタイミングでアンジェラはいつの間にか亡くなっていたというんです。
また自身も血まみれになっていた理由についてジェフリーはこう説明しました。アンジェラに水を飲ませようとした時に誤ってグラスを割ってしまい、僕も怪我をしてしまったんです。リビングには確かにグラスの破片が転がっており、ジェフリーの額には大きな切り傷が。状況から見てジェフリーのその説明は辻褄が合っているように思えたんです。ジェフリーが血まみれになった理由は分かったんだけどさ、本当にそんなことあるっていう野犬の集団に襲われてるわけでしょ。ちょっと土地柄が違うから分かんないけど、そんなことあるって信じらんないわよ。オハイオ州に行ったことがないんで土地柄っていうのは分かんないんですけど、ちょっと違和感ありますよね。そうよ。ジェフリーが救急隊に事情を説明していると、しばらくしてその家に警察が到着。ジェフリーは再び救急隊にしたのと同じ説明をしますが、担当刑事のミシェル・タリアーノはすぐに現場のおかしな点に気がつきました。裸で寝かせているのは犬に襲われて服がボロボロになってからですか？そう、恋人のアンジェラは全裸の状態でソファーに寝かされていました。そしてミシェル刑事がその質問をしたのは、床に落ちていた衣服が犬に襲われたというよりは刃物で切り裂かれているように見えたから。ミシェル刑事の目には切り裂かれたその衣服は野犬に襲われたという説明のための偽装工作に見えたんです。また夜の散歩中に襲われたという割に、その家の外にも玄関にもそしてリビングにも血痕は見当たりませんでした。どこか別の場所で亡くなってからここに運んだように見えるわね。ちょうどミシェル刑事がそう考えを巡らせていた時、一緒に現場へ来ていた同僚が声を上げたんです。おーい、こっちへ来てくれ、寝室が血だらけだ。寝室へ向かうと、そこは壁や床、ベッドとそこかしこに血が飛び散っている状態。ミシェル刑事はジェフリーの方へ向き直り、こう問いかけます。恋人は散歩中に襲われたんですよね。なぜ寝室が血まみれになってるんですか？寝室に野犬が入ってきたんです。明らかに苦し紛れの言い訳をしたジェフリー。その後彼はミシェル刑事に追及され、自宅の2階で体重32キロの大きなピットブルを飼っていることを白状したんです。これはそのピットブルが恋人のアンジェラを殺しちゃったってこと？そうなんです。ピットブルっていうのはもともとね、高い攻撃性をね持つように生まれた犬種なんで、扱い方間違えるとね、本当に大変な犬なんですよね。というわけで本日のメトラキーワード、ピットブルの危険性について。ピットブルの正式名称はアメリカンピットブルテリア。犬と犬を戦わせる闘犬のために作られた犬種で、日本の土佐犬と同じ背景を持っています。ピットブルは負けず嫌いな気質かつ痛みにも強く、戦いの中でどれだけ負傷しても噛みついて離さない習性を持っているんです。ピットブルには普段はおとなしい個体も多いんですが、彼らは一度スイッチが入ると相手が死ぬまで攻撃をやめません。性格は獰猛でなくとも攻撃を始めたらやめないことが本能として刷り込まれているんです。これジェフリーはさ、もしかしてよ、自分の飼い犬が殺処分とかならないようにわざと恋人が野犬に襲われたとかって嘘ついてんじゃない？いや、この事件は最初に説明したように、れっきとしたね、殺人事件なんです。一見してね、飼い犬の暴走にも見えるんですけど、ミシェル刑事は被害者が意図的に殺害された可能性を見逃さなかったんです。ためらいの痕跡。検視の結果、被害者アンジェラの腕につけられた無数の噛み傷は、その家の飼い犬マックの歯型と確かに一致。自身の飼い犬によってアンジェラが亡くなった事実が明るみに出されると、ジェフリーは次のように事情を説明しました。あの日僕は薬を飲んでよく眠っていました。それで気がついたらマックがアンジェラを襲っていて、すでに手遅れの状態だったんです。先ほど説明したように、ジェフリーが通報した頃には恋人のアンジェラはすでに死後硬直が始まっていました。救急隊が駆けつけた時点で死後4時間が経過している状態。ジェフリーは睡眠薬の影響でそれだけの長い時間事故が起きていても気づかず、マックの暴走を止められなかったというんです。またマックが恋人のアンジェラを攻撃した理由についてジェフリーは次のように話しました。アンジェラは転換を患っていて、その症状で精神的に不安になることがあるんです。それでなんかマックに当たるようなことがあったのかもしれません。一方でジェフリーの話を聞いていたミシェル刑事は、飼い犬が暴走しての事故にしては解せない点があることに気がついていました。それは亡くなったアンジェラにつけられていた100箇所以上の噛み傷のほとんどが腕に集中していたこと。妙なのよね。犬が本気で人間を襲ったらまず急所の首を噛み切るはずよ。なるほど。確かに動物なら本能的にさ、なんか急所分かってるはずよね。そうなんです。なぜ飼い犬のマックは必要に腕ばかりを狙っていたのかってことなんです。真相を突き止めるため、ミシェル刑事はマックで実験を行うことに。オハイオ州において人を殺してしまった犬は原則殺処分される決まりになっており、事件後マックは市の動物収容施設に隔離されていました。ミシェル刑事はそんなマックを施設から連れ出すと、専門家に協力を仰ぎ、彼の攻撃性を確かめるためのテストを実施。その一つは
赤の他人が近づいた時のマックの反応を確認するもの。すると意外なことに見ず知らずの人が近づいた時も撫でられた時もマックがストレスを感じている様子は一切ありませんでした。専門家の見立てでは彼は非常に人懐っこい犬だと判断されたんです。近隣住民に聞いてもマックは見た目は怖くても飼い主に従順でおとなしいという印象、人を襲うところなど想像もできない性格の持ち主だったんです。しかし忘れてはいけないのはマックが一度スイッチが入ると攻撃を止めない習性を持つピットブルということ。この実験中にもそのタイミングは訪れました。マックが激しく吠え出したのは実験担当者が犬の攻撃訓練用アームカバーを装着した際のこと。マックはアームカバーに向かって何度となく飛びつき攻撃を繰り返しました。その姿を見た動物専門家は次のように結論付けたんです。マックは長い年月をかけて攻撃訓練を施されていると思われます。普段はおとなしいですが、飼い主に攻撃しろと命令されればその限りではありません。マックにとって飼い主のジェフリーの命令は絶対的な攻撃の合図。一方でジェフリーと同棲していた恋人のアンジェラもまたマックにとっては飼い主に他なりません。マックが急所の首を堅くなに狙わなかったのは絶対的命令を下されながらも恋人アンジェラへの攻撃をためらっていたため、つまりマックはためらいながらも飼い主のジェフリーの命令で殺人を強要されたと考えられたんです。要するに何？飼い犬に恋人を殺させておいて自分は知らぬ存ぜるで通そうとしてたってことでしょ、こいつ。最悪じゃない。しかもそのせいでね、マックは殺処分になるわけなんで、本当にね、最悪な事件ですよね、これ。そして気になるのはジェフリーの犯行動機なんです。ジェフリーと恋人アンジェラの関係性は非常にピリピリしていたんです。最悪の飼い主。ジェフリーと恋人のアンジェラが出会ったのは事件から約5年前の1987年。当時アリゾナ州で暮らしていたジェフリーがヒッチハイクをしていたアンジェラを拾ったことが2人の関係の始まりでした。その後交際関係となったジェフリーとアンジェラはオハイオ州クリーブランドで同棲を開始。子犬の頃からジェフリーが育てていたマックも含めて一緒に暮らすようになったんです。ただジェフリーとアンジェラの関係性はすぐに不穏なものへと変わっていきました。アンジェラは元夫との間に2人の子供がいたのですが、そのいずれもの親権を剥奪され常に苛立っていたんです。あんな男に子供任せたら絶対ろくなことになんないわ。あの子たちが心配。これはアンジェラが亡くなった後に分かった話ですが、彼女の元夫は実際に子供たちに性的暴行を働いており、その後逮捕されています。アンジェラはそんな元夫の正体に気づきながらも何もできずにいる自分に腹が立っていたのかもしれません。一方でジェフリーにはアンジェラの気持ちが理解できず苛立っていた彼女とたびたび衝突。ミシェル刑事が聞き込みをしたところ、近隣住民には次のように証言する人もいました。ジェフリーが恋人を怒鳴りつけているのを見たことありますよ。言うこと聞かないとマックにお前を襲わせるぞって。いやもうこれさ、恋人の脅しのためにさ犬を飼ってるような言葉じゃない？いやもうこれマックの方がかわいそうよ。こんなやつに飼われてるなんてさ。本当にペットを何だと思ってるんだって話ですよね、これ。こんなやつにね、動物を飼う資格ってのはないんです。ミシェル刑事はこの他にもジェフリーに DV の兆候があったという証言を多数集めていました。またマックの母犬を育てたブリーダーによると、彼の母親は木に縛り付けたウサギを噛み殺す訓練を受けており、特に攻撃性の高いピットブルだったとのこと。その母犬が産んだ子犬のマックを欲しがったジェフリーは同じように幼い頃から攻撃訓練を積ませていました。そうやって手塩にかけてマックを訓練してきたジェフリー。彼の命令に従順なマックはいつしか恋人のアンジェラを支配するための脅しの道具となっていったんです。そして1992年9月2日の深夜、2人でナイトクラブへ出かけていたジェフリーとアンジェラの間には帰り道からすでに険悪なムードが漂っていた。店でのアンジェラの振る舞いにジェフリーは何か気に入らないところがあったのかもしれない。そして自宅へ到着すると2人は口論を始める。たくてめえはいつも気に障る女だな。いい加減にしねえとマックに襲わせるぞ。あんたいつもそればっかり。やれるもんならやってみなさいよ。売り言葉に買い言葉でそう言い返したアンジェラ。彼女はまさかジェフリーが本当にそれを行動に移すとは思いもしていなかった。しかしこのクソ女がそう言うとジェフリーはアンジェラの体を思い切り床に押さえつけた。そのままの体勢で部屋の隅にいた飼い犬のマックに目配せをするジェフリー。やれ、何すんのよ、やめて。ジェフリーの合図を受けると座っていたマックはその場で立ち上がるが、なかなか攻撃を始めようとはしない。動物好きでマックにもいつも優しく接していたアンジェラ。訓練によってジェフリーの命令は絶対だと植え付けられていたが、マックは一瞬彼女を攻撃するべきか迷った。おいマック、早くやれ。再度ジェフリーから攻撃の合図が出される。そしてマックは
アンジェラの両腕に残された噛み傷はそのほとんどが左腕に集中していました。それは彼女が長く同じ体勢で押さえつけられたまま襲われていたことを示す証拠。さらに噛み傷以外にもアンジェラの体に200箇所以上の擦り傷、打撲が残されていたことは床に押さえつけられ長い時間必死に抵抗したことを物語っていたんです。ミシェル刑事が収集したそれらの証拠によって殺人罪で起訴される運びとなったジェフリー。彼は飼い犬の暴走による不幸な事故だったと無罪を主張し続けましたが、その言い分が聞き入れられることはありませんでした。事件から約1年後の1993年11月23日、第2級殺人で有罪となったジェフリーは最低15年仮釈放なしの終身刑に、加えて彼にはアンジェラの子供2人に対し罰金5000ドル、日本円換算で50万円相当の支払いが命じられたんです。飼い犬のマックはこの事件の有力な証拠となり得るため判決確定まで隔離されていましたが、裁判後速やかに安楽死させられました。事件はアメリカで初めて動物が殺人の凶器に使用された判例として大いに注目を集めることに。飼い犬に殺人を犯させてしまったジェフリーの存在は人々にペットを飼うことの意味を改めて問いかける教訓となったんです。ペットを飼うということは家族として大切な命を預かること。マックの攻撃性に魅せられ訓練ばかりに夢中になったジェフリーには一番重要なその考えが欠落していたように感じます。あなたにとってペットとはどんな存在ですか？動物を飼っている方は彼らに心を救われた経験がきっとあるのではないでしょうか。2024年5月19日午前、北海道砂川市石狩川河川敷で若い女性の遺体が発見されました。その日たまたま付近を歩いていた地元住民が遺体を発見し、慌てて警察に通報したんです。遺体は腐敗が進んではいたものの、その身元はすぐに判明します。亡くなっていたのは旭川市内で1ヶ月前から行方不明となっていた高校2年生村山瑠奈さん。調査の結果、彼女は川に落ちた結果溺死したということが判明しました。しかしこれが単なる事故などではないことは誰の目にも明らかでした。なぜなら彼女の遺体は一糸まとわぬ全裸だったんです。北海道の河川敷で全裸の遺体となって発見された女子高生。彼女はなぜこんな凄惨な形で命を奪われなければならなかったのか。その発端となったのはやばすぎる人物との SNS トラブルだったんです。この動画の続きはオンラインサロン秘密結社アルゴメトリーでご視聴ください。